皆さん、こんにちは。今回は、防御スキル強化ポーション素材について解説してみたいと思います。防御スキル派主に、片手武器と盾で戦う戦闘スタイルで最も有用であると思うのですが、両手武器で戦う戦士でも敵の攻撃をブロックした際の火ダメ軽減パークなどでは、多少の恩恵派受けられます。また、魔術師や弓使いなどのプレイスタイルでも敵に囲まれたら、ボコボコにされながら無理に魔法や弓矢で応戦するよりも、ダガーと盾に持ち替えて距離を取っていった方が、生存率は上がると思います。と言っても、今までの戦闘能力強化系のポーション能役立ち度からすると、ピンチな状況の時にも、ポーションガブ飲みで敵陣に突撃する時にも、果たしてどこまで役立つのか疑問ですが、それを言ってはいけませんね。モッドを使えば、と言ってしまうと際限なく可能性が広がってしまって収集がつかない上に、人によって、錬金による強弱のバランスはあると思うのですが、さすがにバニラの戦闘能力強化系ポーション派、せめて持続時間だけでもあってほしいものでした。ともあれ、始めたいと思います。まずは、原版名称ブリーディング、クラウンこと、日本語版、出血の歓喜の子です。こちらは、以前に解説した素材で、木々の根元や洞窟系ダンジョンのような湿っぽいようなところに生えています。フィールドの草花ほど大量に入手はできないものの、ダンジョン探索していたりすると、割と入手はできるので、入手性は良い方だと思います。防御スキル強化の効果派、第二効果であり、知っていないと使い物にならない素材です。次は、ボア、タスクこと、イノシシの牙です。こちらは、以前に解説した素材で、ソルツハイムに生息しているブリストルバック、あるいは、それに乗っているウィークリングのボスを倒すと、採取できます。単体で生息しているブリストルバックも多くはないですし、ウィークリングボスもリスポーンするものの、そう多くはないので、入手性は良くないです。防御スキル強化の効果派、第3効果であり、知っていないと使い物にならない素材です。次は、ブライアの心臓です。こちらは、以前に解説した素材で、フォースボーンのボス的な存在であるブライアハートを倒す、あるいは、盗み取ると採取できます。マーカース関連のメインクエあるいはサブクエをこなしていると、序盤から終盤までフォースボーンの拠点を潰したりするごとに入手できるので、入手性は普通といったところです。防御スキル強化の効果派、第二効果であり、知っていないと使い物にならない素材です。次は、蜂の巣です。前回の軽装スキルのところでも出てきた気がします。こちらは、以前に解説した素材で、フィールドの木々があるところで、たまに活着している蜂の巣から採取できるものです。リフト地方を移動していると割と目にする、といえば目にするのですが、大量に採取しようとすると、あまり入手できない素材です。防御スキル強化の効果派、第二効果であり、知っていないと使い物にならない素材です。次は、パールです。なんで真珠って訳さなかったのでしょうかね。毎度ながら、ちょっと気になります。こちらは、以前に解説した素材で、ソルツハイムの沿岸沿いに生息している貝から採取できます。パールと小さいパールの場合がまちまちながら、レイブンロックから沿岸沿いにテルミスリン、テルミスリンから、デスブランドの洞窟の方まで徒歩移動していると、まあまあな数量が集まる気がします。なので、入手性は良いと思います。防御スキル強化の効果派、第二効果であり、知っていないと使い物にならない素材です。次は、原版名称スローターフィッシュ、スケールズこと、スローターフィッシュの鱗です。スローターフィッシュの鱗の4つの効果派、氷耐性の強化、敵のヘルスヘ継続ダメージ、重装スキルの強化、ブロックスキルの強化、となります。採取方法は、スカイリムの水辺に生息しているスローターフィッシュを倒すと採取できます。海辺でも淡水の湖でも池でも見かけるので、よくよく考えると、塩水も淡水もいけるなかなか性能のいい魚ですね。防御スキル強化の効果派、
第4効果であり、知っていないと使い物にならない素材です。次は、タンドラ、コットンこと、ツンドラの綿花です。綿花の綿部分なので、綿というのが正しいと思うのですが、音声としてツンドラの綿、と聞くとよくわからないので、解説ではあえて、綿花と発音しておこうと思います。こちらは、以前に解説した素材で、主にホワイトラン地方の平原に咲いている綿花から採取できます。山の花と同様に大量に採取できるので、防御スキル強化ポーションのベース汎用素材になりうると思います。防御スキル強化の効果は、第3効果であり、知っていないと使い物にならない素材です。素材解説は以上となります。汎用素材としては、バニラスタートでも長序盤で訪れるホワイトラン平原で採取できるツンドラの綿花をベース素材として、序盤では、同様に序盤ダンジョンなどで採取できる出血キノコ、ソルツハイムまでの船賃を工面できたら、ソルツハイムに行って、沿岸沿いでパール、中盤派、フォースボーンとも対等にやり合えると思うので、ブライアハート。スローターフィッシュも徒歩移動でクエストで向かう羽目になるダンジョンなどに向かう途中で遭遇するので、錬金素材貯蔵庫にスローターフィッシュの鱗があったら、ツンドラ綿花と調合しておくといいと思います。ここで、防御スキル強化ポーションを試作してみたいと思います。私の現在の錬金レベルとして派、錬金スキル79、取得パーク派、錬金術師ステージ4、調剤、事前、毒物、となります。錬金スキルレベルによるポーション作成能力の上昇派、錬金レベル79のなので、39% アップとなります。どこまで反映されているのか、かなり疑問ですが、エンチャ装備やモッド装備は着用していない状態です。結果としては、60秒間、防御によるダメージ吸収率が 50% アップする、というポーションができました。記述をそのまま読むと、何のことだかよくわかりませんが、詰まるところ、防御による火ダメが 50% 軽減される、ということです。比較として、カジュアル錬金を想定した、錬金スキル25、取得パークなし、エンチャ装備なしのキャラで試作した結果は、60秒間、防御によるダメージ吸収率が 18% アップする、というポーションができました。こちらも、記述をそのまま読むと、理解に苦しみますが、詰まるところ、防御による火ダメが 18% 軽減される、ということです。カジュアル錬金で、約2割ほど火ダメを軽減できるのは、嬉しいボーナスなのかな。長序盤であると、生存性が安定しないので、20% の火ダメ軽減は、合ってないような。中盤以降であると、敵が複数の場合などがあるので、20% 軽減の連続火ダメを受けても、助かることもあると思うので、別にカジュアル錬金のポーションでもその場をしのげるとは思うのですが。今回は、ここまでです。ご視聴ありがとうございました。皆さんにも、良いスカイリムライフを。